お世話になります、ひとりでございます。今回はまた特殊なイベントレイドが始まったということで、その情報を共有させていただきます。出現するポケモンについてはなんと魔法ミル1体だけらしいです。で、今回は色違いも出るレイドっぽいですね。期間については2月15日の月曜日8時59分までとなっております。先日のウの色違いレイドに続き、またねイベントレイドですね。全く今回は脈絡がないような気がしますので、もしかしたらポケモン25周年記念に関してまたねユーザーを集めるためのレイドになってるのかなっていう感じですかね。だから在パ来るかもわかんないですね、本当に。で、ちなみに魔法ミルレイドって前もありましたよね。確かやった記憶はあります。その時色違い出た記憶はないですけど、まだ他のねポケモン出てくんだったらあれですけど、魔法ミル1体で被るというね、そんな需要あるのかこのポケモンっていう話ですけど、そこは突っ込まないでおきましょう。ということで今回はまあ普通のね魔法ミル1体捕まえて、報酬どうか確認して、色違いのね魔法ミルも捕まえていきたいと思います。それでは行きましょう。やり方につきましてはいつも通りですね、不思議な贈り物からワイルドエリアニュースを受け取ってからねやっていきましょう。はい、これで、OK ですね。スタートしていきましょう。出現する場所についてはねどこでも出ると思いますので行きましょう。ここまず見てみよっか。はいはい、来ました。っていうかここはねもともとね色違いウー出してたとこなんですよ。なので出るっていう感じですかね。一発目から来ましたんで、これちょっとどうしよう、一回ここでレポート書いておきましょう。はい、それでやっていきますよ。ちょっと育ってない無限ダイナでいきましょう。よし、来いよ来いよ来いよ、頼むよ、来てくれないと困るよ。っていうことで来ないっていうことでね、さすがに一発目でね来るってことはないですね。で、ここ色違いウールが出てたとこなんですけど、元が色違いだからって出るポケモンが色違いってのはさすがにないですね。そういう仕様あったら面白そうなんですけどね。まあ、とりあえずこいつ一回倒してみましょうか。黒ぽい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 で倒していきましょう。やっぱ弱いっすね。ただ溶ける相手やってくんのがかなりきついかな。めんどくさいっていう感じですかね。手助け無限大な、オッケーオッケー、黒ぽいやっていく。はい、ナイス。で、こいつのバリアの数は3つですね。なのでかなり弱いっすね。5つ星でこれだけなんで。うわ、マジカル社員が強え、マジ。いや、地味にやられてる、きついぞ。うわ、マジカル社員、うわ、またやられた、強え。なんでこいつなんでこんなやつに負けなきゃいけないの、やばいぞ。はい、黒ぽいで倒せるかな。オッケー、倒せたー。危ね危ね、かなりギリギリでしたね。マジカル社員がガチで困りますね。なので皆さんも気をつけてください。ということでゲットしていきましょう。あ、まだ捕まえてないから、もしかしてこのソフトでは。まあリピボでいきましょう。頼む、来てくれ。オッケー、来たかな。オッケー、待って待って、ミスった。おい、バカした、本当に。なんでこいつ逃さなきゃいけないの。まあまあいいですよ、捕まえる必要ないですからね、ここで。一応報酬見るためですから、やったのは。アイテムは KK アメ L2 個、XL1 個、ダイマックスアメ2個、鎧鉱石、マックス鉱石、まあこの辺り一緒っすね。で、不思議なアメあって、あーでもアメ細工また出てきてますね。前魔法ミルのレイドあった時アメ細工がいっぱい出るみたいな、レイドでしたけど、今回もちゃんとアメ細工が出るということなんで、まあこれ人によってではかなりいいレイドじゃないでしょうか。しかも色違いも出るということで、この飴細工ね、いろいろあんのはかなりいいですよね、おそらく。まあ私はそんないらないけど。はい、ということで魔法ミルは捕まえてないですけど、まあ特に別にね、見る必要もないんで、もうここからね色違いのね魔法ミル捕まえていきたいなと思います。他のポケモンも出ないっぽい気がするんでね、まあやっていきましょう。はい、これで中身見ていきますよ。あ、あ、来た、すげえ、運がいい。今回だって願いの塊1個しか使ってない、まだ。すげえわ。まあここでみんなで挑戦でやってですね、本ボタンを押して、それで設定からですね1日進めるやつで、つまり日付変更バグでね、別の魔法ミル出していきたいなと思います。というのもおそらくね5つ星のやつで、色違いがね出やすくなってると思いますので、今回も、なので5つ星のね魔法ミルが出るまでひたすらまたねこの8つをやってで、それで5つ星出てきたら戦うっていう感じでやっていきましょう。イベントレイドをね、出るところでやらないと、別のねイベントレイドポケモン出ませんので、そこはね注意した方がいいですね。お、来た。うわ、今回めちゃめちゃ楽じゃないか。だって魔法ミルしか出ないっぽいですよね、やっぱり。なので、すごい今回簡単な気がしますね。まあとりあえずやめて、出てきたら必ずレポート書いといた方が、いいと思います。それでレポート書いたらそのまま行っちゃいましょう。いや今回ねすぐ来るような気がしますね。多分来ると思う、絶対来る。はい、ダメだよね。まあ色違いどんな色か知らないですけどダメだと思う。リセットしていきましょう。はい、じゃああとはね今までの過程を繰り返すだけですね。みんなで挑戦やってオンボタン押して、のやつでねもう一回別の魔法ミル出して、やっていくって感じになりますかね。じゃあやっていきましょう。
よし、出てきましたね。よし、行こう。絶対に来る。信じろ。信じれば来るはずだけど来ないよね。知ってんだよね。来る予感だけしかしなかったね。無理だね。違うよね。いやーもう、来い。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 無理かい。全然ダメ。信じればいけない、いけない。無理。来ない。本当にきつい。やっぱり超大変じゃないですか。無理じゃん。ひどいよ。早くして。いやーダメだ。無理だ。頼むよ。頼むから来てくれよ。頼んでんじゃん。頼みを断るのが得意なんだね。来ないね。ほんときついね。本当に無理だよ。来ないよ。無理じゃん。もうやだ。ででん。ででん。ででんででででででで。来ないじゃん。上手に来なかったね。ひでえな。ほんと確率がやばすぎ。マジか、ひでえな。結構ひどいぞ、ほんとに。ほんとひどいよ。ほんとマジか。来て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 来ないのね。来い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 来ない。激しい怒り。現実厳しすぎ。絶対無理じゃん。きつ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 のみじゃん。マジで来ねえ。は?母さん兄弟呼んでくるぞ。お前確率上がってねえだろ。もう耐えれないんだけど来ないんだよね。そろそろ来い、そろそろ来い、そろそろ来い、来ないんかい。クソが、もうぶち切れたい。もうダメ、マジで来なすぎなんだけど。えげつねえ。いい加減にしろい。もうマジひどいよ。もう笑っちゃうよ。絶対に出ないんだよ。絶対に出てこないじゃん。マジか。出んの？出ない？頼んでんじゃん。頼んでんのになんで来てくれないの。行くぞ行くぞ行くぞ。お、来た来た来た。よっしゃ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 。やっとだよ。おい、怒りの方が湧いてきてるよ、喜びより。目がすげえ怖い感じなんで、ゴーストタイプの目してやがる、こいつ。ようやく来たよ。マジかよ。めっちゃ時間かかったぞ、おい。結構渋いね。だってさ、魔法見るしか出てこないんだよ、今回のレイド。それで5つ星も結構そこそこ何回も出てくんのにさ、こんだけの確率って結構えげつないよ。かかった時間2時間20分かかりましたね。てか前回と一緒じゃん、全く。ほぼ同じ時間だし。なんでこんなかかんの。だってこれさ、ほんと日付変更バグ使わなかったら絶対ゲットできなくね。普通に無理だと思うんだけど。まあいいや、電撃くちばしで倒せるかな。いけるかな。普通に行きましょう。はい、電口、電口でこんだけ食らう、ありがたい。はい、でどんぐらい。あ、3つか。色違いのマホミルもバリア3つということで。いやー、そんな渋いか。溶ける使われていく。これだるいんだよね、防御上げられんの。はい、電撃くちばしで、うわ、一気に削ってって倒せましたね。余裕でしたね。いや、いけるかな、プレミアボールで。頼むよ、来てくれよ。来いよ来いよ来いよ。ここで外れたらきついぞ、マジで。頼む、来てくれ。おい、いいよ、来るよ、来る。オッケー、よかったよかった。さっき外したからね。よかったよかった。これやり直すことになったらもう本当にコントローラーもう80個に折ってたわ。はい、でこれでようやく手に入れましたと。アイテムはまあ一緒かな。経験アメ L2 個、XL1 個、ダイマックスアメ2個、鎧マックス2、でお花アメ細工ということで、もうほぼ変わんないっすね。なんかダイマックスアメこことここにあるんだ。3個別々のとこにあるっていうね。まあいいや、それはどうでもよくて、まあアイテム大して変わんないと。あー、ようやくゲットできた。はい、ということで見ていきましょう。まあこのロムじゃちょっと個体値見れないんで、そこすいません。中身見ていきましょう。はい、来ましたよ。巨大マックスじゃん。っていうか巨大マックス魔法見るレベル60のメスなんだね。いいね。それで、色違いで、特性スイートベール、味方のポケモンは眠らなくなるということで、これは夢特性ではないかな、確か。まあまあでもいいよ。で技はドレインキスもう一度と、マジカルシャインと臨床とアシストポールですね。これはまあまあ普通に普通かなっていう感じですね。なんでいらない臨床を覚えてんだよっつう話ですけど、まあいいや。それはで、図太い性格でございます。いたずらが好きで、まあ当然リボンを持ってないということでゲットさせていただきました。
ありがとう。はい、ということで今回ね、なぜかこのマホミルは公式から好かれてるのか分かりませんが、再度レイドということで、ただ今回は色違いが出やすくなっておりますので、色違いマホミルゲットしたい方はぜひゲットしてみてはいかがでしょうか。あとね、報酬もアメ細工系手に入れますので、欲しい方はね、まあ何回かやっとくのがいいんじゃないかなと思います。ただマホミル1種類しかレイドで出ないのに2時間以上もかかりましたから、まあいつもと確率は同じなんでしょうけど、そこそこ渋かったです。気をつけてください。魔法見るぐらい確率低いので頑張ってくださいね。